サマースキャットのね、31登場しましたね。うん、バス。バスだ、バスだ。あー、出た。よー、追ってる、追ってる、追ってる。おー、食った。ボイルフィッシュだね、今のは。カバスキャフィッシュっていうより。よいしょ。ボイルバス。いや、綺麗だね。このどぎつい色。ほら走ってる走ってる、よいしょ。ねえ、カバースキャットらしい、沈めて走ってダーン、よいしょ。あー、出た、乗ったよ。おお、食ったよ。ただ巻きでちゃんと音出してみようと思ったら釣れてくれました。トドラッと開始ちょっとで釣れてくれました。尻尾が外れかかってるけど、ちょっと昼過ぎぐらいに来てないかなと思ったら速攻アタックしてくれたからね。今日ね、全然見えバスがいない、濁ってる。ちょっと、あ、また出た。よっしゃ、話してたら出た。すごい、トドラッと。トドラッとすごい。話してたら、あ、さっきよりいいサイズ、いいサイズ。トドラッと。あれ、あれ、あれ、でっかい、でっかい、でっかい。トドラッとに超元気なバスが。バレないで。バレないで。ずり上げられるかな。よいしょ、よいしょ、よいしょ。トドラットフィッシュ来ましたよ。はい、トドラットフィッシュは42、3釣れてくれました。ありがとね。トドラットに騙されちゃったね。いい、こんな流れちゃってる時は坂又シャッドでしょう。坂又シャッドの、しかもリアル、坂又の5インチが多分ベストマッチなんだと思うんだけど、そういうタイミングでこのちょっとボリューミーなリアルを入れると大きなサイズが狙えることがあって、ということで坂又シャットのフリーリグ、よいしょ、このリアルなシルエットだから騙されちゃう系のバスを探して入れてくとコーンって入ったりするんだけどね。7グラムとか5グラムのちょっとしっかり沈め込めるような重りを入れたフリーリグ、目の前に油断してたらリアルなワームが来ちゃって食っちゃうパターン。リアル入れたら食いましたよ。ちょっといいサイズ。お、流れんのって。そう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 。このサイズが食ってくれるから、リアルなんですよ。
イエッホー、いいね。あーい、高畑シャットリアルに変えたら長いの撮れましたよ。で、いやー、いろいろね、ルアーを変えながら試していって、これね、高畑シャッド、これはリアル、あ、ポロッと取れたね。これに変えるとね、途端に魚のサイズが上がることあるんで、まあ、いくつか釣ってちょっとサイズアップしたいななんて時にね、ぜひね、試してみてください。大成功、イエーイ。高畑シャッドね、リアルフリーリグに来たのは45センチぐらいかな。よいしょ、いやー、なかなかのファイターでしたよ。バイバイ。